社長、はい。この暖炉、はい。これ上なんですか？これね、下が暖炉なってて、上がこれ、わかりやすく言うたら、これ釜なってるんですよ。釜。はい。ものすごい温度に熱せられて、スーパーでね、安物のピザ買うてきますやろ。ここに入れてしたら、もう、ほんまのピッツァの出来上がりですわ。ピザがピッツァに。ピッツァの出来上がり。ほんまの釜みたいなもんなんで、で、あと、さつまいもでも入れたら、もう出来上がり、ふっかふかですわ。お、めっちゃいいじゃないですか。めちゃくちゃいいですよ。今日食べれるんですか？今日はちょっともう、なしで。ないです。